1986年に開校した愛知県立春日井南高校。サッカー部は開校当初より活動を始め、これまでの最高成績は県大会3位。今年はさらに上を目指しています。昨年から顧問を務める小野田正幸先生。目指しているのは本当に僕のモットーなんですけど、高校時代の恩師の言葉でもあるんですが、そのエンジョイフットボールというところを掲げて今年やらせてもらっています。ですのでサッカーやる中でその厳しさを求めるんですけど、やっぱ楽しんでやってほしいなというところで。チーム浮上の鍵を握るのがゴールキーパー。現在4人の選手がしのぎを削っています。一歩抜きに出ているのが2年生の松岡亮也選手。ブラジルワールドカップの時のドイツ代表のノイアっていうゴールキーパーに憧れて目指しました。もう全部のシュートを止めれるようなもうすごいキーパーになりたいです。もう全体的にもう全部たけてるなというキーパーになりたいです。能力として。副キャプテンとしてチームを引っ張り、監督からの信頼も厚い。2年生のリーダーとしてやってまして、チームとしても副キャプテンでやっております。で去年からトップチームに帯同していきながら、試合に出れないちょっと悔しさもある中で、その声を出して中心的な選手でやってる選手ですね。そして2年生になって力をつけてきたのが落合康人選手。小学生の時に一度その正ゴールキーパーだった子が怪我しちゃって、代わりに出ていい結果が残せたので、そのまま目指すことにしました。シュート止めた時とか快感がすごいので楽しいです。そんな2年生を脅かす1年生、水谷宗介選手。チームで一つしかないってポジションに、そのちっちゃい頃からやってたんですけど、その小学校 1,2 年くらいの時にそれに憧れてやってみたらすごく楽しかったので、それからやっています。自分はやっぱ学年の割にちょっと身長が高かったので、あと落下地点を読むのが自分は得意だと思ってるので、ハイボールの処理とかそういうところ、あと声かけ、明るい性格なので、そういうところが自分が得意なところだと思ってます。さらにもう一人の1年生山田圭吾選手もレギュラー争いに加わります。幼稚園の時にサッカークラブ入ってて、その時にまだ園児なんでキーパーがチームで決まってなくて、で身長が高かったんで友達に勧められて、で始めたらシュートで全部止めれて、その守るって楽しさを覚えたんで、そこから10年以上続けてます。もともと恵まれた体格なんで、高いシュートだったりクロスボールの対応っていうのを一応頑張って得意です。それぞれの特徴を生かし、レギュラーの座を狙う4人のゴールキーパー候補生たち。さらに実力をつけようと、弱点の克服に挑戦しています。自分は飛び出しの時とかの判断があまり良くなくて、足元もあんまりないので、そこを重点的に練習しています。細かいミスがまだ多いので、そこが欠点だと思います。ちょっと絶不調の波が激しかったりするので、なんか常に高いレベルで固定していきたいなとは。身長が高い分ゴロのシュートを狙われやすいっていうのがあるんで、そのペナルティーキックとかでもゴロのシュートを狙われたりすることが多くて、だから相手から見たらやっぱりそこが弱点だなって思われてるんで、そこはポジショニングでカバーして
頑張っていきたいです。ではお互いのことはどう思っているのでしょうか。4人に胸の内を聞いてみました。自分が一番っていう思いが強いんで、僕もその自分が一番って思いも強いんで、絶対負けないように頑張りたいです。蹴散らします。4人とも3人ですか。パスとかセービングとかキーパーの技術をもっと高めていけばレギュラーになれるかなとは思います。2年生のもう一人の子がライバルなので倒せるように頑張りたいと思います。2年生の先輩たちもちょっとやっぱいいお手本になってくれてるので、やっぱそこを目指して頑張っていきたいです。先輩だからっていうのは考えないで、自分が試合に出たいですし、自分が試合に出てチームを勝たせたいなと思っているので、下克上で頑張ります。とても良い関係を保ち、お互いを磨き合う4人を小野田先生はどう見ているんでしょうか。松岡という選手の控えというかでずっと来てまして、ただ1年生の頃は本当に大丈夫かなっていう選手だったんですけど、それに引っ張られながら一生懸命やっていて、今そのどっちもその実力が拮抗してまして、どっちを使おうかなって僕は迷うぐらい、ありがたいことにそういう2人こう切磋琢磨しながらやっていますね、はい、先生は2人の1年生の将来性にも期待しています。1年生2人は今2年生2人いるんですけど、そこを塗り替えてくれるようなそんな存在になってほしいなと思っています。4人の中で本当に僕が迷うぐらい一生懸命やって、で俺が出るんだっていう強い気持ちを持ってやってもらいたいな。小野田先生は選手たちに自分をもっとアピールしてほしいと願っています。ただまあこの中で、ね、いつも言うように25人、ね、絞っていかないといけないので、まあ、僕自身も、ね、そこは責任感じてこれからちょっと絞っていきたいな。自分の個性を生かしレギュラーを奪い取れ。ハイスコア頑張る4人を応援します。